皆様どうもこんにちは。今回は10月28日のフニンガスから新マップの様子をお届けいたします。皆様新マップは遊んでいらっしゃいますでしょうか。新しい要素がたくさんある中でうちから一つお得情報です。こちらゲーム開始と同時に表示されるタスクの一覧になります。この中には当然共通タスクも含まれます。覚えておいてもらいたいのは上から順番に共通タスクが表示されるという仕様です。新マップザ・ファングルの共通タスクは全部で4つ。モーを集める、 ID コードの入力、部品交換、サンプルを集める、以上の4つのうち通常タスクの設定数だけ割り当てられます。部屋の設定はゲーム開始前のロビーで確認しましょうね。共通タスクとは何ぞやって人のために軽く説明すると、そのゲーム中に全員が共通して表示されるタスクになります。今回の場合だと棒を拾って焚き火でマシュマロを焼くタスクが全員に表示されているわけです。ということでここにいる人は全員白や、この動画が上がる頃にはこの白出しは使えないと思うので、どちらかといえばインポスターになった人向けに共通タスクも確認した方がええよってお助け情報やな。まあエアシップの配線とかと同じで各自発生場所が違うものもあるので、頭の片隅にでも入れておけばたまに役に立つかもしれんで、はい、この情報が役に立つかもと思う人はいいねとコメントとマイリストとチャンネル登録と高評価お願いします。緩和9台。おや、なんか挙動がちょっとおかしい。立ち尽くす人々、まるで時が止まってしまったかのように。何これ、元の時間軸に必死に戻ろうとしている。わお、クッククッ、けどノーゲームにしないんやったら今焚き火の周りにいた人は全員白や。イワシさんとケムリさんとフニチカさんはいなかったので、そこを釣れば終わると思います。は、イヌミヤさんじゃあね。またあの人味方巻き込んで死に上がりましたわ。やっちまったぜ。私のクイーン妙楽さんのために誠心誠意働かせていただきます。あれ、ちょっと待てよ、クイーンの妙楽さんがやられたら当然サーヴァントのうちもやられる、そしてラバーズのフニチカさんがやられてもうちはやられる。普段の当たり判定の3倍。そんなバカな。説明してあげる妙楽さん優しい。あとはうちがタスクをミスらなければ。矢野さんの裏切り者を。ふえへへへ、勝てばよかろうなのだ。